9時52分、上三田駅です。天気が良いです。今日は安田山に登ります。三朝川の上流です。下流の方です。よく見ると大きな鯉がいますね。鎌倉寺山の方です。10時19分、バス停を通過します。八幡橋が見えています。10時20分です。鳥居原のバス停があります。左に入っていきますよ。城跡に向かいましょう。ちょっと道が分かりにくいですね。周回所を通過しましょう。消えていますが、ここが城跡だったんですね。車道歩き中です。10時43分、道に合流しましたね。登山口と書いてあります。砂利道です。川を渡りました。少し道が狭くなった感じがします。駅から約1時間歩きました。道がぐいっと右に曲がりますね。ここのはずですけど、やっぱりこの道ですよね。標識あるかな。水が石の下を流れてるんですね。左に沢があります。苔むしてますね。目印が欲しいです。不安な道ですね。さあ、右に登り始めました。綺麗な道に出ました。本当はこっちが正解だったんですね。下山の時に確認しましょう。また沢が左のすぐそばに来ました。沢沿いに登っても合流するんですね。11時15分、道がさらに細くなりますね。沢を渡ります。石が多いですね。右になった沢を渡ります。
沢は渡らなくてもよかったです。すぐに戻りました。こっからさらに急になるのかな。でも沢沿いです。テープがあるから助かります。ここは道がよくわかりますね。明るいところが見えてきましたよ。11時48分分岐です。こっから尾根です。先に安田山に行きましょう。風が気持ちいいです。12時です。また尾根に出ました。緩やかになればいいですね。なかなか展望がありません。島の方から祭りの音が聞こえてきますが、今お昼です。一度下るのかな。ゆるく下ってきました。12時14分赤いのが見えました。三角点がありますね。山頂です。安田山山頂735メートルです。展望はありません。道が続いています。実際行ってみたいですね。南の太陽の方向です。何か見えないかな。北の三田の方です。後で樹冠の景色を探しましょう。12時33分ピークから下りましょう。元の道を戻ります。木の間から三田の景色を見ています。街が白いですね。展望場欲しいです。ここに北の方の山が見えているんですがね。左に下ります。斜面です。急斜面です。13時です。分岐です。前安田まで往復してきます。まだ下るんですね。なんか道が怪しいですね。引き返しましょう。下り急です。倒木も多いですよ。よく確認して同じ道を戻らなくてはいけませんね。川の音が響いています。石が多い道になっています。結構冷や汗をかいています。緊張しました。看板があります。ここから道が広くなります。さあ、下山は綺麗な道を歩きます。ここ通れるかな。苔むした岩が多いところです。水が溜まってる道ですね。13時41分最初の山道に入ったところに戻ってきましたが、
広い道は登った方が分かりやすかったですね。車道を横断します。14時です。城跡まで戻ってきました。三笹川を渡ります。時間があるから集落を歩いてみましょう。線路を注意して渡るんですね。少し寄り道しています。白木山が見えています。雄大橋を渡ります。14時57分中三田駅です。ご注意ください。